今日はベネフィークディープブロックエッセンス日焼け止め用美容液、こちらをご紹介していきます。紫外線 A 波 B 波同化型紫外線までしっかりブロック、日焼けによるシミそばかすを防ぎます。さらに赤外線まで配慮した成分を配合、潤いを与え日中の肌を乾燥から防ぎ、滑らかな肌に整えてくれます。化粧下地としても使え、ファンデーションのつきやのりを良くし、美しい仕上がりが持続しますということなんですね。では箱を開けて中身見ていきましょう。箱を開けると中はこんな感じになっています。2層タイプなのでよく振ってからお使いくださいって書いてありますね。いただきます。じゃあ少し手に出してみますね。手に出してちょっと伸ばしてみます。見えますかね。すごく伸びも良くてさっぱりしています。香りも優しい香り、爽やかな香りですね。ではこの日焼け止めどれぐらい効果があるのか、こちらをご覧ください。では実際にこちらのベネフィークの日焼け止めをこちらの食パンに塗っていきたいと思います。ではこの食パンをこちらのトースターで焼いていきます。日焼け止めを塗った場所以外のところがこんなにこんがり綺麗に焼けています。この日焼け止めの効果すごいですね。紫外線もそして赤外線もしっかりカットしてくれるみたいです。